皆さんこんにちは、コスケです。ついにカレーダイエットも2週間経過いたしました。そろそろね、さすがにカレーも飽きてきたかなというところですが、なんとか味を変え香りを変えやっています。まずはね、ざっと今回の期間1週間で食べたカレーどんなものだったのか紹介してみます。今日のねカレーは具材にね餃子を入れます。まあ餃子といってもね、三好のみたいに餃子、焼いた餃子を乗せる具材としてね入れるんじゃなくて、これはカレーと一緒に煮込んで、カレーの中にこう餃子の旨味みたいなのをね、溶かしたいなと思っております。でこれだけじゃちょっと物足りないかなと思ったので、ホタテの骨、まあこれはちょっと歯ごたえがある具材として入れることにします。価格も安いです。まああとはいつもの野菜ですよね。ブロッコリー、キノコ、ピーマン、人参、あとは玉ねぎとかキャベツはもう煮てます。餃子カレーがね完成いたしました。じゃんと、うん、なかなか美味しそうではないですかね。ちょっと味見してみましょう。餃子部分とか食べたいですけどね、見当たらない。溶けちゃって見当たらない。いただきます。うん、美味しい。で、連日カレーを食べているとやっぱりね味に飽きが来たりするんですが、そういう時はねこういうスキムミルクなんかを入れてもいいと思います。まあカレーが辛すぎたり、あとはねちょっと角があるカレーの時はこういうスキムミルクを入れると味が柔らかくなって美味しくなりますね。で低脂肪ですし栄養もあるので、ダイエットにはねなかなかいいんじゃないかなと。まあこんな感じでね、ドバッとスキムミルクを入れて食べると全く味の違うまろやかなカレーになります。今日はね2週目の木曜日なんで、木曜日と金曜日、まあ平日最後のカレー作りとなります。で今回の具材は、まあ、いつも通り玉ねぎとブロッコリー、人参、キノコにピーマン、まあ、このあたりはいつも通り入れて、まあ、あとキャベツね。それ以外ねベーコンを入れたいと思います。ベーコンたっぷり 425g 塊ね。ちょっとねこれを入れてカレーを作りたいなと、まあ、それとちょっと余ってた鶏もも肉ね、これも入れます。なので肉はかなり入りますね。なんでねこのベーコン入れるかっていうと、ベーコンねいっぱいあるんですよ。あの先日妻がね地元のお祭りで一等を当てて、商品がベーコン3キロこんなに食べきれるかな、太りそうだなこれ、まあ、3キロもあるんで、まあ、これも同じベーコンなんですけど、ベーコンどんどん使っていこうかなと。というわけで今回カレーに入れてみます。あのソーセージのカレーは作ったことあるんですけど、ベーコンのカレーはね初めて作るな。でゴロゴロベーコン入れたいんで、まあ、このぐらいのね一口サイズに切っていこうと思います。こう切って半分かな。ベーコンカレーが出来上がりました。なかなか美味しそうではないでしょうか。ベーコンがねいっぱい入ってますね。じゃあ少し食べてみましょう。あー美味しい。ベーコンの香りがねしますね。結構量ベーコン入れてるんで、ベーコンの香りがしてすごく美味しいです。今日から2日間はねこれを食べてダイエットしたいと思います。こうやってね美味しいカレーを作ってダイエットしていくわけですが、やっぱりねただカレーを食べているだけだとなかなか痩せないわけですよね。多少工夫も必要です。今日もねベーコンカレー食べていくんですが、今日はねご飯は食べません。ご飯は、まあ、炭水化物ダイエットをしているわけじゃないですが、食べすぎるとねやっぱりなかなか体重落ちませんので、ご飯の代わりに低カロリーのこれ高野豆腐、まあ、氷豆腐ですね、これをねカレーに入れます。まあ、実は氷豆腐とカレー意外と相性が良くて美味しいです。でスープをね少し多めに作ってるんですね、最初から。これは氷豆腐を入れる予定で多めにスープを作っているので、まあ、この最初からカットされた氷豆腐売ってますから、これをね食べる直前にザザッと入れて
あとはカレーのスープを吸収させると、まあ、氷豆腐というと味噌汁とかね、まあ、そういうのに使うと思いますが、実はカレーにも合うと。低カロリーだし栄養も豊富だし、結構ねカレーに氷豆腐っていうのはおすすめですね。ただカレーのルーがドロドロしているタイプだと氷豆腐にね水分が吸収されないので、これシャバシャバしたカレーの時にいいですよね。じゃあいただきます。うん、おいしい。カレーのねおいしいスープを吸って、スパイシーな高野豆腐となってます。うん、すごくね腹持ちもいいし、低カロリーだしね栄養もあって、ご飯の代わりに氷豆腐をね入れるっていうのもおすすめかなと思います。まあ毎回じゃなくてもね、朝はご飯で夜はこれを使うとかね、そういう使い方でもいいんじゃないでしょうか。まあ、あとはねフルーツも僕は普通に食べます。まあ、今ね美味しいので柿を食べますし、リンゴとかも食べます。こういうのもね我慢せずに食べていくというのが、まあ、僕のダイエットのやり方かなと思っております。平日はこんな感じでダイエットカレーをいただいて、週末はねいつも通り好きなものを食べます。美味しいの？わ、すごい柔らかい。あ、持ってきたよ。食べたいの。音でわかるの。あと長さちょうどいいね。ね、ぴったり長さ。うまそう。うん。怒られるのは分かってんだ、あの頃。あ、そう。怒られる。今日は、まあ今日はというかね、今2時半、3時のおやつにレーズンパン食べようと思います。犬はパンちゃん、トルちゃん、犬レーズン食べたらダメだわ、危ないよ。美味しいのかな。はい、かけて。はい、食べるよ、ネギ焼き。うわー、すごいこれ。えらい美味しそうだよ。うん。あ、美味しそう。うん。あ、うん。これ、おうちジムで買ったやつだよね。うん。で、これ美味しかったよ。いただきます。うん。うん。この味噌、うまいね。うん。こんな感じで週末はいろいろ美味しいものをいただいて、ストレスを最小限にしたカレーダイエット。スタート時の10月1日の体重が 64.4 キロでした。その後約1週間ダイエットして、体重は10月7日に 63.2 キロとなっていました。そして今回は10月14日、体重がどうなっているかというと、もうやっと 62.5 まで落ちましたね。体重はね 62.5 キロまで落ちました。こっからはねやっぱりスピードダウンですよね。まあこれはしょうがない。無理せずねしっかり食べているダイエットですから、そんなにね大変なこともありませんし、10月1日から約半月で2キロぐらい落ちているわけですから、それを考えるとね十分かなという感じもします。このまま10月いっぱいはカレーダイエットをして、なんとかね、まあ、このペースだと 61.5 ぐらいですかね、そのあたりを目指していきたいなと思っております。あくまでね注意したいのは無理せずというところでしょうね。あんまり頑張りすぎるのも我慢しすぎるのも好きではないので、まあ、楽にね楽にこうやって痩せていけたらいいなと思っております。それではまた来週の結果報告、どうなるか楽しみにしていただけたらと思います。これからも北海道のことや車のこと、北海道の美味しい食べ物や綺麗な景色なんかを動画にしていきますので、楽しんでくれた方はチャンネル登録よろしくお願いします。